前回の動画ではニューラルネットワークの構造をお見せしました。はじめに少しおさらいして思い出しましょう。そしてこの動画には2つのゴールがあります。1つ目は購買効果という概念を説明します。これはニューラルネットワークの学習だけでなく、他の多くの機械学習の仕組みの基礎にもなっています。そして2つ目はこのネットワークがどう働くか、そして隠れ層が最終的に何を探すかについてより深く見ていきます。おさらいですが、古典的な例である手書きの数字の認識を扱っていましたね。この数字は 28×28 のピクセルに0と1の間のグレースケールで表され、これが入力層の784個のニューロンのアクティベーションになっていました。そして次の層のそれぞれのニューロンのアクティベーションは、前の層のすべてのアクティベーションの重み付きの和にバイアスという特別な数を足したものが元になってましたね。これを前回お話ししたシグモイド関数やレルーのような関数に通していました。それぞれ16個のニューロンを持つ2つの隠れ層という今回の設定では、全部で約1万3000の設定可能な重みとバイアスがあって、これらの値がネットワークが具体的に何をするのか決めていましたね。それからネットワークが与えられた数字を分類するとは、最後の層の10個のニューロンで一番明るいものがその数字に対応しているということでした。そして思い出してほしいのですが、この多層構造について期待していたのは、もしかしたら2番目の層が短い線を、3番目の層が和や線のようなパターンを拾って、最後にこれを組み合わせて数字を認識するかもしれないというものでした。今回はどのようにネットワークが学習するかを見ていきます。欲しいものはアルゴリズムです。このネットワークにたくさんの学習データを見せて、これは手書きの数字とそれが表している実際の数のラベルの形をしているんですが、ネットワークが1万3000の重みとバイアスを調整し、パフォーマンスを上げていくようなものです。願わくばこの多層構造によって学習データを超えて、より一般化して学習をしてほしいですね。そしてこれをテストするには、学習の後にさらにラベル付けされた初めて見るデータを見せて、これらを正しく分類できるか確認します。この手書きの数字がよくある例になっている理由というのが、幸運なことに MNIST データベースの方が大量の手書き文字のラベル付けされたデータを作ってくれているからです。そして現状では機械が学習しているというと、議論の対象になるかもしれません。実際の仕組みを学ぶと、 SF のすごい設定というよりも、むしろ微積分の演習っぽく感じられます。というのも、基本的にはある関数の最小値を求めることにつながるからです。おさらいですが、それぞれのニューロンは前の層のすべてのニューロンにつながっていて、アクティベーションを決める重み付きの和の重みはそれらのつながりの強さみたいなものですね。そしてバイアスはそのニューロンがアクティブになりがちかどうかを示しています。ではまず、すべての重みやバイアスを完全にランダムに初期化して始めましょう。言うまでもなく、このネットワークは最悪な仕事をします。ランダムですからね。例えば3の画像を入力すると、出力層はもうごちゃごちゃですね。それでコスト関数というのを用いてコンピュータに教えてあげるんですね。こら、この出力はほとんどのニューロンが0で、このニューロンだけ1になるようなアクティベーションになってないとダメで、君が出した答えは全くのゴミです。もうちょっと数学的に言うと、正解の値とこのぐちゃぐちゃの出力のアクティベーションの差を2乗して和を取るんですね。これを1回の学習のコストと呼ぶことにします。この和はネットワークが正しく自信を持って画像を分類すると小さくなり、何をしているのか分かっていないときは大きくなるようになっています。そしてこのコストの平均を何千もの学習データについて求めます。この平均コストがこのネットワークの下手さ、そしてどれくらいコンピュータが反省するべきかを表しています。結構複雑ですよね。思い出してみると、ネットワークそのものが784個のピクセルの値を入力として、10個の値を吐き出す関数でした。重みやバイアスはパラメータになってましたよね。コスト関数はもう一段の複雑さを加えます。入力は1万3000の重みとバイアスで、出力はそれがどれくらい悪いかの一つの数です。
これは何千何万もの学習データについてのネットワークの振る舞いで決められます。これは考えることがいっぱいですね。でもどれだけ仕事が下手かただ言うだけではあまり役立ちません。重みやバイアスをどのように変えたらより良くなるか教えてあげたいですよね。1万3000の入力で苦しむより簡単にするために、入力も出力も一つの数の単純な関数を考えてみましょう。どうやってこの関数の最小値に対応する入力を見つけられるでしょうか。関数によっては具体的にこの値について解くことができますよね。しかし非常に複雑な関数についてはこれは常にできるわけではありません。当然入力が1万3000の超複雑なコスト関数では無理です。より柔軟な戦略として、ある入力からどっちの方向に行けば出力が小さくなるか探していくという方法があります。具体的には今いる場所の関数の接線を考えて、傾きが正なら左へ、負なら右へ行くんですね。これを繰り返して新しい接線と補正を確認していくと、関数の極小値に近づいていきます。丘を転がっていくボールみたいなイメージです。ここでこの非常に単純な1変数関数でも行き着く先の谷はいくつもありますよね。はじめのランダムな場所によっては極小値がコスト関数の実際の最小値になっているとは限らないわけです。これはニューラルネットワークの場合も同様です。また補正の際の移動を傾きに比例させてあげると、最小値近くで傾きが小さくなった時、補正量が小さくなり移動しすぎを避けられます。少し複雑にして、2つの入力と1つの出力を持つ関数を想像しましょう。入力の空間を XY 平面として、コスト関数をその上の曲面として考えることができます。さて、関数の出力をできるだけ早く減少させたいんですが、今度は傾きを考える代わりにどちらの方向に行けばいいかを考えるんですね。言い換えると、下り坂はどっちかということです。再びボールが転がり落ちるところを想像するとわかりやすいですね。多変数関数の微積分では、関数の勾配が最も急な上昇の方向になります。つまりどの方向に行けば一番早く関数の値が増加するかわかります。なので、これの符号を反転すれば関数の値を最も早く減少させる方向がわかります。さらにこの勾配ベクトルの長さというのは、この坂がどれほど急かを表しています。多変数の微積分については、カーンアカデミーの動画がありますので参考にしてください。しかし正直、ここで今重要なのは、このベクトルを計算する方法があるということです。このベクトルによってどの方向が下り坂で、それがどれだけ急かわかります。それだけわかっていれば、詳細まで完璧でなくても大丈夫です。この関数の最小化のアルゴリズムは、勾配の方向を計算して下り坂に少し歩いて、これを何度も繰り返します。この基本的な考え方は、入力が1万3000の関数でも同じです。私たちのネットワークの1万3000の重みとバイアスを巨大な列ベクトルに揃えるところを想像してください。マイナスのコスト関数の勾配はただのベクトルです。この巨大な入力の空間の中のとある方向で、これらの数をどう突っつくとコスト関数が最も早く減少するか教えてくれます。そしてもちろん、この特別にデザインされたコスト関数について、重みとバイアスを変えてこれを減少させるというのは、それぞれの訓練データについてネットワークの出力をランダムな10個の値ではなく、きちんと選択のように見えるようにするということを意味します。これは大事なところですね。このコスト関数は全ての学習データについての平均に関係していますから、これを最小化するということは、全てのサンプルについてより良いパフォーマンスが得られるということですね。この勾配を効率的に計算するアルゴリズム、ニューラルネットワークの学習の心臓とも言えるのが誤差逆電波法です。これについては次回の動画でお話しします。そちらでは時間をかけて、与えられた学習データについてそれぞれの重みやバイアスに何が起こるか見ていきましょう。微積分と公式の山を越えて直感的な感覚をつかみたいと思います。詳細については置いておいて、今ここで知っておいていただきたいのは、ネットワークが学習するという時、これはただコスト関数を最小化しているだけなんですね。
そしてその結果として重要なのが、このコスト関数は極小値を見つけるために効果できるように滑らかな出力を持っていないといけません。ところでこれがニューロンのアクティベーションが生物のニューロンのように活性不活性のバイナリーにではなく連続的な値になっている理由です。この関数の入力を勾配の負の数倍で繰り返しずらしていく過程は勾配効果法と言います。コスト関数の極小値に収束していく、要はこのグラフの谷底に行く方法ですね。1万3000次元の入力空間で動いていくのは理解しづらいので、依然として画面では2つの入力の関数の見た目をお見せしています。しかしこれを空間的な方法と別の方法で考えることができます。マイナスの勾配の成分それぞれからは2つのことがわかります。まず符号からはもちろん、入力のベクトルの対応する成分を増加させるべきか減少させるべきかがわかります。そして重要なことに、これらすべての成分の絶対値はある意味どの変化がより重要か教えてくれます。というのも、このネットワークでのある一つの重みの調整はある他の一つの重みの調整より大きな影響をもたらします。つまりこれらのつながりの一部は学習データについてより重要なわけですね。なのでびっくりするほど巨大なコスト関数のこの勾配ベクトルは、それぞれの重みやバイアスの相対的な重要度の情報を持っていると考えることができます。つまりこれらのうちどの変化が一番お得かですね。これは方向の単なる別の考え方です。簡単な例、変数が2つの関数を考えて特定の点で勾配を計算したら3、1になったとします。一つの考え方としては、この点に立っているとき、この方向に動くと関数の値が最も早く増加すると考えられます。つまり入力の点のある平面上に関数のグラフを書くと、このベクトルが一番急に上る方向になっています。しかしもう一つの考え方としては、一つ目の変数に与える変化は二つ目の変数に与える変化より3倍重要であると読むこともできます。少なくともこの入力の近傍では X の値をいじる方がよりお得なわけです。さて、ズームアウトしてここまでをまとめましょう。ネットワークそのものが784の入力と10の出力を持つ関数で、重み付き輪で定義されていました。コスト関数はもう一段複雑で、1万3000の重みとバイアスを入力として訓練データをもとにお粗末さを表す一つの値を吐き出します。コスト関数の勾配はさらにもう一段複雑で、これらの重みやバイアスをどう変化させると最速でコスト関数の値が変化するか教えてくれました。つまりどの重みやバイアスを変化させるのがより重要かと解釈できますね。さて、ネットワークをランダムな重みとバイアスに初期化して、この勾配効果のプロセスで何度も調整してやると、初めて見る画像について実際どれくらいうまく分類できるのでしょうか。主に見た目の理由で選んだ隠れ層として16個のニューロンが2層あるこのネットワークでは、初めて見る画像についても 96% ほど正しく分類できます。悪くないですね。正直間違えた画像を見てみるとやむを得ない感じもします。隠れ層の構造を少し変えてやると、これを 98% にもできて、最高ではないですが結構いいですよね。もちろんこの平凡なネットワークよりもっと洗練された構造ではより高いパフォーマンスを得ることもできます。でも最初の問題がとても難しそうに見えたのを思い出すと、そもそもどんなネットワークでも一度も見たことのない画像についてこうしたことができていること自体すごいと思います。具体的にどんなパターンを探せとも言ってませんからね。はじめこの構造はこうなってほしいという話をしましたよね。2層目が短い線を拾って、3層目がそれをくっつけて輪とか長い線を認識し、最後にこれを組み合わせて数字を認識すると。では実際このネットワークはこうなっているんでしょうか。少なくともこのネットワークについては全然違います。前回の動画で1層目の全てのニューロンから2層目のあるニューロンへのつながりの重みを2層目のニューロンが拾うピクセルパターンとして視覚化できるという話をしました。さて、実際に今回のネットワークでこれをすると、短い線を拾っているというよりはほとんどランダムに見えます。真ん中にゆるくパターンがあるくらいですね。計り知れないほど巨大な1万3000次元の重みとバイアスの空間で、
このネットワークは極小値を見つけてニコニコしているわけですが、ほとんどの画像を正しく分類できているのに、我々が求めていたパターンは拾ってないんですね。さらにこれを深掘りして、ランダムな画像を入力するとどうなるか見てみましょう。システムが賢ければ戸惑いそうですよね。10個の出力のニューロンのいずれも活性化しないか、全部均等に活性化するみたいな。でもこのネットワークは自信を持って、無意味なランダムの画像を5だと言ってきます。言い換えるとこのネットワークは数字を結構上手に認識できるんですが、自分で書くことはできないんですね。大部分は厳しい制約の学習に原因があります。ネットワークの立場になってみれば、世界には明確に定義された数字しかありません。コスト関数に従えば自分の決定に自信を持たない意味がないんですね。もしこれが2層目のニューロンがやっていることなら、なぜ初めこのネットワークを線やパターンを拾ってほしいと言って導入したか不思議に思うかもしれません。実際全然そのようにはなりませんでしたね。これは私たちのゴールではなくてスタート地点です。正直これは80年代や90年代に研究された古い技術で、より詳細な現代の編集を理解するためにまずこちらを理解する必要があります。そしてこれは明らかに興味深い問題を解くことができます。しかしこの隠れ層が実際何をしているか理解するほど、そんなに賢く見えなくなってきますね。少し焦点をずらして、皆さんがこれをどう学習するかお話ししましょう。これは積極的に材料と関わることによってのみ起こります。一つ皆さんにやっていただきたい簡単な例として、このシステムをどう変えたら線やパターンを拾えるようになるか考えてみてください。しかしさらに実際に手を動かしたい方は、マイケル・ニールセンの深層学習とニューラルネットワークについての本をおすすめします。この中にはダウンロードできるコードとデータがあり、まさに今回の例について一歩一歩進めていくことができます。この本は無料で公開されていて、ここから何か学べたという方は寄付されてみてはいかがでしょうか。他にもクリス・オーラの美しいブログ記事やディスティールの記事を概要欄に載せています。最後の数分は前回の動画と同様、リシャ・リートのインタビューの要約をしたいと思います。彼女は深層学習について PhD を取って、今回はより現代的な画像認識ネットワークが何をしているか、近年の2つの論文について話しています。1つ目の論文では、こうしたある1つのディープニューラルネットワークについて扱っています。これは非常に画像認識が上手なんですが、正しくラベル付けされたデータではなくて、ランダムにシャッフルしたデータで訓練されています。もちろんラベル付けがランダムだったので、テストの結果はより良くなり得ないはずでしたが、正しくラベル付けされたデータと同様の学習成果を得ることができました。このネットワークの何百万もの重みとバイアスは、ランダムなデータを十分に暗記できたんですね。ある意味コスト関数の最小化が画像の何かしらの構造に対応するのか、ただの暗記なのかという疑問が浮かびます。半年ほどして ICML で反駁というほどではないんですが、実はこのネットワークはもう少し賢いことをしているんじゃないかという論文が出ました。コスト関数の値、つまり不正確さの曲線は、ランダムなデータによる学習では非常にゆっくりと、ほぼ線形に下がっていっています。なので正しい重みを、極小値を見つけるのにかなり苦労しているんですね。一方で正しいラベルで構造化されたデータでの学習では、初めフラフラしているんですが、その後この正確さまでかなり早く落ちてきて、ある意味極地を見つけるのがより簡単だったと言えます。もう一つ興味深いのは別の論文で、こちらではもっとネットワークの層について簡略化されているのですが、結果の一つとして、これらのネットワークが学習しがちな最適化の見た目、極小値を見てみると、これらは実は同程度の質のものであると言います。なので、ある種データが構造化されていれば、これをより簡単に見つけられるはずだということです。ご視聴ありがとうございました。本家英語版にはPatreonがありますので、支援を検討してみてください。またこのシリーズの支援をしてくれた VC のAmplify Partnersもチェックしてみてください。それではまた。